先週、全国の大予選に負けて、チームとしても選手たちしっかり一丸となって甲子園に臨もうという思いで入りました。相手は首位なんで、守ったようなサッカーできなかったですけど、最後こういう形で1点取り切るのは僕のゴールですけど、出た選手、サブの選手、そして今ここに来てない選手たちの分の思いも込めてしっかりみんな戦ったと思うので、来週ホームで、皆さん一緒に戦いましょう。今日はありがとうございました。